大宮です。毎日ちょっとショート動画で上げてるんですけど、ダイエットを始めたので、それについて動画をちょっと上げていきたいなって思ってます。毎日更新してるのにいいねとかコメントしてくださったり見てくださってありがとうございます。いろんな人に見てもらって応援してもらってるのはすごい嬉しいし力になります。ぜひ応援よろしくお願いします。はい、ということでダイエットについて動画を上げていこうと思ってるんですけど、まず今日は何キロ太ったっていうところと、なんでダイエットを始めたのかっていうところと、どんなダイエットをするかっていうところをちょっと話していこうかなと思います。まず何キロ太ったっていうところなんですけど、社会人になって20キロ太りました。で数字的には、5年前に52キロになって、そこからストレスとあとうつ病になったっていうところもあって、その影響で72キロまで太りました。痩せていた時と太っていた時の写真ちょっと載せるので見ておいてくださいだいぶ、違います。顔は隠してるんだけど、顔にもすごい出てて、なかなか見た目も変わったし、なんか精神的な部分もすごい変わってしまいました。160センチで適正体重が本来56キロが、BMI21 ぐらいになる、数値なんですけど、72キロっていうところで、計算をしてみたら BMI28、肥満に該当するっていうところの、数値にいました。でもともとよく食べるんですけど、ずっと中学生から続けていた柔道を中心に、運動もしっかりやっていた方だったので、そのバランスは取れていたんですけど、うつ病をきっかけに体を動かすことが、自由が利かなくなっていた時期もあって、そこからあまり運動をやらなくなった。あと30代になってから体の代謝も変化してきたっていうところもあって、体重が落ちづらくなったんで、食事の摂取量と運動などの消費量のバランスが、うまく取れなくて、どんどん太っていったっていうような経緯になります。なんでダイエットを始めたのかっていうところなんですけど、結果的には健康で楽しく過ごしたいからっていうのが目的です。健康だった時、病気をしたりする前は、自分の体が自由に操作したり自由に動かすことができて、着たい服も着て、メイクもしたら、自分なりにね可愛くなれるっていうのが、とても楽しかったんですけど、太ってから自分の体の操作がスムーズにできなくなったっていうところもあるし、例えば太って足が組めなくなったっていうところとか、あと今まで着れていた可愛い服がどんどん着れなくなって、なんか体を隠すような体型を隠すような服を選ぶようになったりするようになって、で、メイクをしてもなんか全然漏れてないなっていうのが、正直おしゃれに対してちょっと足が遠のいてしまっていたっていうような現状でした。で、自分自身もすごいマイナスな気持ちだったし、周りからも私が健康だった時の時期を知っているから「よとかお腹めちゃくちゃ出てるね」とか「妊娠してるのか」って言われたりもしました。で、そのこと自体もすごい傷ついたっていうところもあるんだけど、何より自分が、この体型に満足していなかった。自分自身が、いろんな体型の人いろんな人がいるから、自分自身が可愛く見れて魅力的だって思えばどんな体型でもいいと思うんですけど、私の場合はやっぱり体はしっかり動かせて、自分で可愛いなって思うおしゃれができるっていうところが、健康的なラインなのかなって思っていて、太った原因が、自分で望んで太っていたわけじゃなくて、やっぱり病気とストレスのとこから、食欲がコントロールできなくなって、どんどん太っていった。で、運動も思うようにできなかったっていうところが、現状だったので、今の自分に納得ができていなくて、ダイエットしたいなと思って始めました。で、太っていた時太
太り続けていた時もダイエットを始めていたんですけど、やっぱり病気とストレスの関係でと思うように、結果が出なかった。やっぱりメンタルが安定した状態でダイエットを行うっていうところがすごい難しくて、やりたい気持ちはあったんだけどなかなか実行に移せなかったっていうのが現状でした。でただ、4月に入って環境が変わってストレッサーがなくなったことからストレスもなくなり、薬の副作用で食欲がすごい出てたんですけど、それもなんか少しずつコントロールできるようになって、少しずつ体重が落ちてきたんですね。72キロから68ぐらいまでかな、なんかスーって落ちてきて、これはダイエットできるって思って、そこから頑張ってやるために動画を毎日ねショートで上げてモチベーションを上げていこうかなと思ってショートを撮ったのがきっかけになります。でどんなダイエットをするのかっていうところなんですけど、本当に健康的なダイエットをしたいなって思っています。中学校から大学まで柔道を選手としてやっていた時期があったので、減量をやっていました。水分が取れない食事もバランスがあまりいいとは言えないような食事もね取っていた時期もありました。それを今やれって言ったら多分またストレスが溜まってリバウンドしてっていうところにつながっちゃうと思うので、健康を意識してダイエットをしたいっていうところになると、毎日継続できるところが大事だと思ってるので、やっぱりバランスのいい食事、適度な運動はしたいと思っています。毎日続けられるぐらいね。なので食事を楽しむことも健康の一つだと思ってるので、友達、家族、彼氏とかと食事するときは、好きなものを食べていきたいなと思います。毎日突き詰めて食事をしないっていうところも大事なのかなと思っています。であとは数字が全てじゃないと思ってるので、自分の満足いく体型になったら、減らすっていう作業からキープする作業に入っていこうかなと思います。でショートの中では8月まで57キロっていう風にしてたんですけど、その目標設定の仕方はちょっとミスしてしまったなって思ってるとこがあって、減量をしていた感覚で目標設定してしまったので、大会に出るわけじゃないので、やっぱり数字を目標にしない方がいいのかなって、そこを体重を絶対その数値を切らなきゃいけないっていうような感覚で目標設定するのは良くないかなと思いました。多分8月頑張れば切れると思うんですけど、本当に食事を食べないとか、本当に運動何時間もしなきゃいけないとか、水分が取れないとか、本当に過酷な減量してた時みたいなダイエットの仕方をしなきゃいけないと思うので、それはやっぱりリバウンドにつながるし、毎日続けられないところになると思うので、毎日できるような目標設定をちょっとまた修正してショットあげようかなって思ってます。ということで今日はダイエットについてお話をしていきました。健康で楽しく過ごせるようにダイエットをしていきたいと思いますので、応援してくださる方ぜひコメントだったりグッドボタン押していただけると嬉しいです。ぜひチャンネル登録もよろしくお願いします。もしね需要があったらダイエットの方法とかも話していきたいと思います。明日の私を好きになる今日も見てくださりありがとうございました。バイバイ。